ナマンダブツ、ナマンダブツ、司会のうち皆兄弟なりと、ナマンダブツ、ナマンダブツ。昨日はですね、太田立正漢学和尚、そしてレスリー川村先生、最後に、北米の海峡の歴史にね、こう名を残す、玉井義孝海峡氏の、3人の方々の学仏大飛信といいますか、この僧侶として生きる素晴らしい姿勢についてお話をさせていただきました。で、今日はですね、その中で、レスリー川村先生、カルガリー大学の先生として仏教学を講じておいでになったり、昨日お話をしたような学生さんたちに非常に心温まる多くの尊いご指導をなさっていた話とは別にですね、川村先生が違った形で貢献しておいでになった、大学や社会に貢献しておいでになった話をいたしたいと思います。川村先生はですね、こう有意識がご専門ですから、人間の心のありようということを非常に深く学んでおいでになりました。従いまして、これをカルガリーの大学の医学部の先生方が、川村先生の知見を何とかしてこれ医学に生かせないかというふうにお考えになった。具体的にはカルガリー大学医学部で建てられた精神科ですわ。精神科であったり心理であったり、そういった分野の先生方と定期的に会議を持たれて、で、仏教がこう精神医学にどんなふうに貢献していくのかということをテーマにして、ずっとお話し合いを続けておいでになったということです。で、その中で一番なんていうかね、仏教の中で精神医学に貢献していくのはこれ、縁起の教えじゃないかなということをおっしゃっています。で、おっしゃってるのどこでおっしゃってるかいうことはまた概要のところに貼っておきますけど、平成、12年かな13年かな、この工科女子大学で、新州文化研究所っていうところがありまして、そこの今の先生も立派な先生なんですけども、平成のこの当時の、所長さんがですね、まあ言うたらお弟子さんでね、カルガリー大学に留学しておいでになった先生で、そのお弟子さんに、こう招聘されて講演会をなさっているんだけど、その中でお話になっていたことをもとに今申したようなことで、カルガリー大学の医学部の先生方と定期的に会合を持たれていると。それからそこで、この縁起の教えが精神医学に大きな寄与をするんじゃないかと。あれね、もう20年ぐらい経ってるわけですから、皆さんそれは今聞いたらそれほど目新しいことではないかもしれません。そんな常識伝がないでね、せやけど20年前はそんなもんではある程度なかったと思います。もう言われてることは言われていたんですけども、今ほどポピュラーな考え方ではないと思います。で、そういったことを早くもおっしゃっていただけではなくて、こう社会的な実践もなさっていまして、家族療法といいますかね、こう私も お邪魔しました川村先生のご自宅にですね、問題を抱えているご家庭の皆さんをこう招かれまして、で、家族の皆さん一緒にカウンセリングをなさるんです。例えばその工科女子大の人間新州文化の中でお話になってたのは非行少年というかね、そういう人と、そのご家庭の人たち、まあ言うたら両親ですわ、そういった人たちを招いて、で、私が座らせてもらったあの部屋で喋ってくれはったんかなと思うんやけどね、そう思うとなんか懐かしいな、とっても素敵な広いごたお宅にね、こう入れてくれはっていろんな話してくれはった、なんかすごい懐かしいな、奥さんも、お二人で迎えてくれはったのは今もとても懐かしいんやけど、あの部屋で問題抱えてるご家族と一緒にお話になってたんかなと思うんですけどね、非行少年、ね、悪いことするでしょうね。せやけどそれカナダなんかね、すごい綺麗な国で、バンフなんてとっても素敵なとこだし、あんな広く平和そうなところでこれ本当に非行少年おるんやろうかと私は思ってしまうんやけど、まあしかしせやけど人間がいる限りそこに煩悩があり、ね、煩悩を抱えた者同士が生きてるわけですから、どんなところに行ってもやっぱりさまざまないさかいがあり、子どもさんたちが非行を犯してしまうっていうことはやっぱこれはあるものです。で、
その非行少年の子供さんたちについて親御さんがどう思っているかというと、この子のこの非行は困ったもんや、これを何とかしてなくしてしまいたいというふうに考えます。さあ、まあ私もそう思うと思うんですけれども、しかしこれはですね、演技の考え方から言ったら、そういうふうにはならないはずです。演技の考え方から言うと言ったら、こう非行というような、ある種結果といっていいような、状態があった時にですね、非行という状態があった時に、そこに必ず、さまざまな、こう要因があるはずで、原因があって結果があるっていう、もちろんそういうことになるわけだけども、原因があって結果があるいうことやけど、せやけどそこに縁というものが働いて、さまざまに関係し合っていきますから、一つの結果と言われるような状態が起こるっていうのは、そこにさまざまな関係性の中で、いろんなものが関係し合って、一つの結果になっていくと。そしたら、その子がどうしてそんなふうになるかといったら、そこにやっぱりその子の精神的なものがあり、でその心が行動を起こさせるわけだから、今かってこれ川村先生のことを紹介したいと思ってるから、こういうようなことをやってるわけですから ね。そやから、ね、非行したいなという衝動に駆られるから非行するわけだから、だからそこにその子のそういう精神的なものがあるわけです。じゃあその子の精神がどうしてそんなふうにして非行を犯そうとする精神になっていくのかって言ったら、それはそれから彼の精神を取り巻いているさまざまな状況がある方で、その状況は何かって言ったら、こうやっぱり関係ですよね。関係ってなんかやっぱ結局一番大きいとこはやっぱり親子の関係でしょうね。で、親子の関係ということになると、決してその子の非行という結果だけを見ていても治らないことが分かります。なおさんなんかどうかいうことも、それは社会的にはなおさんなあかんということになりますけれども、そやけど、その状況をこう変えていくいうことになったら、お前やめって言ってね、そんなこと誰でも言いますよ。先生はお前やめではやまらんから どうするかということを考えたときに、それは何がその子の心に、こう非行したいという衝動を起こさせるかって言ったら、それは結局関係であり、関係な結局親子の関係であり、親子の関係いうことになったら、それは家族みんなの問題であって、私の精神のありようが自分の子供の精神のに大きな影響を与え、で自分のありようがですね、子供たちのあり方に大きな影響を及ぼしていく。もちろんそれは一方向のものとではなくて、相互に関係し合える、インタラクティブっていうの、インターディペンデンスと言ってもいいだろうけれども、お互いに依存し合って、お互いに関係し合って、お互いにやっぱり、こう持ちつ持たれつ、いうのかな、持ちつ持たれつということは、そうやって生かされ合っていくということでもあるだろうし、お互いにお互いの人間としての関係、関わり、生き方、ね、親の生き方がその子供の生き方に現れてくるっていうことやから、そう考えてみると、子供さんが非行している、それや、困ったことやからやめさせたい、それじゃ関係が、それじゃ解決するわけがないんで、そのためには家族としてのありよう、そして自分の生き方、自分の考え方、そういったものが、自分のような、これお父さんお母さんですよ、お父さんお母さん、そういったこう両親の生き方、ありよう、考え方、人生観、そういったものが全部子供さんの非行という、そういう結果と言われるような状況と状態になって現れてくるんやから、それは子供さんの非行を排除しようなどという考え方そのものが、考え方として最初から間違っているんやないかっていうようなことをお話をされると、それは自分の生き方の問題でしたねと言って、お父さんお母さんの考え方が改まっていく、この子が悪いんや、この子の非行が悪いんや、この子の生き方が悪いんやっていうふうに考えるのではなくて、自分の在り方を変えていかなきゃいけない、自分の考え方、自分の人生観にこう問題があった、それが子供の非行という形として、そういう状態として現れていたんだなというふうに考えた時に、やっぱり、悪を向こう側に置く、都合の悪だ、ここでは都合が悪い状態です。
都合の悪い状態を向こう側に置いて、自分は正義というか、自分はそれは指導していかなければならない他者というふうに考えるのではなくて、共に問題を抱えている、お互いに悩みや苦しみや欠陥を持ってて100点満点じゃない、そういう関係の中で自分100点満点じゃない自分が及ぼした影響が子供に非行という状況を作り上げていたんやなということを、気づかせる、気づくのはなかなか人間できんことやけど ね、私たちはそんな気づけるような立派なものではないんやってね、よう掛橋先生注意してはりました。なんかね、論題の時であったり、ご法話の実演であったり、そんな時に、あんたね、そんな簡単に気づくなんかって言うたらあかんやって、俺らはね、気づけるほど立派なもんやないんやってこうおっしゃっていたのを思い出します。だから今うっかり気づく言って言っちゃったけども、まあそんな気づくいうことではないんだろうけども、親御さんたちが生き方、自分の生き方が問題やったんやなっていうふうに、こう見方が変わっていくっていうことですね。そこに解決の第一歩があるんだっていうことを、平成12年かな3年かな、川村先生は工科大学でおっしゃっていました、ね。そういった形で、こう演技ということがあって、で、自分たちはそういう結果を相手に及ぼし合ってるんやっていうことを考えた時に、なんていうかな、都合の悪い状態を排除したいっていうふうに、考える考え方そのものが間違いであることに教えていただくことになります、ね。そんな風にして仏教っていうのは、人のなんていうかな、人に多くのことを教えてくれますし、それがこう生活の場に様々に現れていく中で、なんていうかな、それこそ役立っていくっていうところもあるのかな。役立っていくっていうことについて言いますと、これ役立っていくという考え方は最後に否定しますけれども、役立っていくっていう考え方、今はちょっとそういう言い方をさせていただきますと、この仏教と心理、精神科学っていうかね、そういったものとであったり、そういったものとの関わりについて、レスリー先生とちょうど同じぐらいの時に私の中で多くの示唆を与えてくださった、教えてくれはったのは吉本新行先生です。大谷大学の今名誉教授で、そして、インド仏教のね、初期仏教やアルビダルマの研究をなさっていた人かなと思いますが、この先生研究者ですから大学院に行かなければいけません。大谷大学の大学院こういうことになると、やっぱり、4年生のね、4年間の大学だけじゃなくて、さらに勉強していくいうことになると、やっぱり自分で働いて大学院に行こうと思われて、で就職先探さないのでね、福祉事務所に働き場所をやったそうです。で、福祉事務所で相談員というのを、生活相談員っていうお仕事をなさりながら大谷大学に通わはると。しかし福祉事務所の生活相談員なんかやったことがないわけです。で、ね、社会福祉学科の学生さんとしての経験があったら、その間に実習とかがあったり講義とかがあったりして、ね、勉強し実習も受けていると思いますけれども、今やった社会福祉士さんみたいな、カウンセラーね、仕事をなさるわけですから、そういう経験を積んだ人がされるのが普通なんだろうけれども、そういうところにいきなり飛び出していってね、入り込んでいって、で生活相談員やってんけどね、吉本先生こんな経験もないことできるやろうかと思ったらね、見事にバシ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 ハマってハマってハマりたくるぐらいね、その未経験で勉強もしてないのにね、社会福祉の知識ないのにね、吉本先生生活相談員としての役割をどんどん果たしていかれて、びっくりして、自分でもびっくりして、なんでこんなにできるんやろうと思うぐらい、こう生活相談員の仕事がこう合っていたのかな、多くの人に喜ばれたみたいですね。それはなぜか言って言ったら、吉本先生がおっしゃるのには、それはですね、こう仏教の、自分がこう学んでいた仏教っていうものが、それから寺の人ですから、寺で暮らして、こう生まれてからずっと寺で生活してきて、そして大谷大学で学んだ仏教っていうものが、自然と知識なくてもですね、
社会福祉の知識なくても仏教の生き方や仏教の考え方がそのまま生活相談員として生活に困窮していらっしゃる方や、レスリー先生がおっしゃっていたようなこういう、こう家庭内のさまざまな問題、そういった問題、さまざまな問題を抱えていはる人と接する中で、自分は社会福祉の知識はないんだけれども仏教の知識によって仏教の考え方が自然と現れていく中で自然と物事がうまい方向に向かっていったんやと。で、そう考えた時に仏教っていうのはすごく人の悩みや苦しみに対処するのにすごい力を持ってるんだっていうことを知るようになって、で、大谷大学における吉本先生のご研究のは申しました通り初期仏教にかや阿弥陀ルマの研究だったと思いますけれども、やっぱこれ仏教とカウンセリングについてやっぱりこれから学んでいかなければならない第二の専攻といいますか、そういった分野として考えるようになったんだということを、何度もいろんなところで書いておいでになりますね。それをですね、こう役に立つとか有用であるとかいうようなことは申しましたけど、それは最後に否定するものだというふうに僕は申しました。それはどうしてかと言いますと、なんていうかな、役に立つとかそういうことじゃなくて、今まさに吉本先生がおっしゃったその自然と仏教の考え方が身についてて、その知らんうちに社会福祉援助技術の中で生活相談員の仕事の中で知らんうちに仏教の生き方や考え方が自然と現れてて、自然とその仕事の中に、ね、そのまま仏教の考え方が持ち込まれていったんで、仏教の生き方そのものがこの先生の仕事ぶりに現れていったんで、だから多くのさまざまな悩み抱えている人たちに大きな助けとなることができたっていうことをおっしゃってるところから考えると、この仏教を社会に役立てていくということ、もちろんそんな考え方あっていいことやけれども、そればかりでなくて、仏教そのものの中で生きていく、社会の中に仏教を生かすんやなくって、仏教の中に社会があって仏教の中に自分の人生があるんだね、こう入れ物があって、社会という入れ物の中に仏教があるんじゃなくて、仏教の中に社会があって自分の人生があるんだっていうふうに、そんなふうに考えていった時に自然と生きていかれるもんなんだということを吉本先生、教えてくださいます。それがまさに川村先生がですね、こう学者さんの、まあお二人とも学者さんなんやけど、学者さんの立場でカルガリーで多くの人を具体的にこう救っていかれる、そういう生き方に現れてきたのかな、ね、蓮如上人は、ね、仏法の籠をね、こう水の中につけといたらずっと仏法の籠はザルやからすっと、こう水が落ちていってなくなってしまうけど、籠を水の中につけとったらいつも仏法の中にあるんやって、蓮如上人のお言葉にも相通ずるものがあるのかな、ね、そういうふうに「この世を仏法で生きる」って本があるけど、いや仏法の中でこの世を生きるっていうことなんじゃないかな、そういうことを教えてくださるんじゃないかなと思います。今日はこれで終わらせていただきましょう。